おやおや、今日はよく邪魔が入るなぁと思ったら。また君ですか。まったく目障りな人だ。僕の行動をいちいち邪魔されては。僕としてもこれ以上はと、怒りがこみ上げてくるものです。おお、待ってくださいよ。まだ話は終わっちゃいないんですから。待て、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 待てこの僕の計画がここまでコケにされて、僕がただで済ませられるわけがないでしょ。あなたたちは絶対に逃がしません。雨土どこへ逃げようが、僕があなたたちを殺してあげます。何年、何日かかろうとも、必ずこの手で。